皆さん、こんにちは。なんだか今日は好きって気持ちがそのまま元気になる話をしたいなと思っています。こんにちは、あきろです。ゆいです。今日も僕たちのゆっくりした日常日本語チャンネルへようこそ。最近、電車でも SNS でも、推しとか推し活って言葉を本当によく見ますよね。見ます。しかも若い人の会話だともう特別な言葉じゃなくてかなり普通に出てくる感じがあります。今日はその推し活文化について難しくしすぎずに、でも表面だけじゃなく話していきましょう。私も結構この話したかったんですよ。軽く見えるけど、実は生活のリズムとか人とのつながり方とかいろんなものが入ってる気がして。確かに。何を応援するかより、どう関わるかにその人らしさが出ますからね。そう。じゃあ今日は楽しいところも、ちょっと疲れるところも、両方ちゃんと話したいです。では、ゆっくり始めていきましょう。まず、睡活って言いますけど、聞いたことはあっても意味がふわっとしてる人もいるかもしれませんね。そうですね。すごく簡単に言うと、自分の好きな人やキャラクターや作品を応援して、その時間を楽しむことです。ただ見てるだけじゃなくて、ちゃんと気持ちを動かして、時間もお金も少し使って生活の中に入れていく感じですよね。ええ。ライブに行くとか、グッズを買うとか、動画を見るとか、写真を集めるとか、形は本当にいろいろあります。しかも最近はアイドルだけじゃないですよね。俳優さんでもアニメでもゲームでもカフェの店員さんみたいに身近な存在でも推しになる。そこが今っぽいところですね。昔より対象が広くて、推すこと自体が一つの文化として見えるようになりました。私最初は推しってすごく強いファンだけが使う言葉だと思ってたんです。でも今はもう少し柔らかいですよね。毎日ずーっと追いかけていなくても、この人を見ると元気が出る。この作品があると頑張れる。そういう気持ちでも十分です。それ聞くとちょっと安心します。推しがいるってすごく大げさなことじゃなくて、日々の楽しみが一つあるくらいの温度でもいいんだなって。まさにそうです。だから若い人の間で広がったのも自然な流れだったのかもしれません。でも、なんでここまで広がったんでしょうね。好きなものを応援する気持ちは前からあったのに、言葉としてここまで強くなったのは面白いです。一つは SNS で気持ちを共有しやすくなったことだと思います。一人で好きでいるより同じ熱量の人を見つけやすくなりました。それは大きい。昔は自分の中だけで終わってた好きが、今は写真も感想もすぐ出せるし、共感が返ってくるのが早いですよね。それに日常が細かく忙しくなって、短い時間で気分を切り替えたい人も増えた気がします。推しを見る数分が安けになる。わかるなぁ。私もちょっと気持ちが下がってる日に好きな声とか好きな表情とかを見るだけで、今日はもう少しやれるかもって思えるんです。そういう小さな回復が推し活の大事な部分ですよね。大きなイベントだけじゃなくて、毎日の中で効いてくる。ただ、若い人に流行ってるって聞くと、派手でお金がかかるものって想像する人もいそうです。でも実際は、静かな推し活も多いです。家で配信を見るだけ、通話も前に写真を1枚見るだけ、そういう続け方もちゃんとあります。そこは今日ちゃんと伝えたいですね。目立つ推し活だけが全部じゃないって。じゃあ、具体的にどんなことが推し活になるのか、少し生活に近い例で話してみましょうか。いいですね。まずわかりやすいのは、ライブやイベントに行くこと。これは外から見ても推し活らしい形です。あとはグッズですよね。アクリルスタンドとか、トレカとか、ぬいぐるみとか。
小さいのに妙に存在感がある。ありますね。持ち歩けるから、日常に推しを連れて行く感覚が出やすいんです。それで、カフェに連れて行って写真を撮る。あれも最初はびっくりしたけど、見てるとすごく楽しそうなんですよ。うん。写真を撮る行為そのものが、思い出を作る時間になっているんでしょうね。私、ああいうのって、ただ見せるためだけじゃなくて、自分の気分を整える儀式みたいなものだと思っています。今日はこの子と出かける、みたいな感じで。その見方、いいですね。推し活は消費だけじゃなくて、日常に意味を足す行動でもあるわけです。そう。しかも、家で祭壇みたいにグッズを並べる人もいれば、スマホの待ち受けだけで満足する人もいる。温度差がすごく自由。だから、同じ推し活という言葉でも、人によって中身はかなり違うんですよね。でもその自由さ、逆に迷いませんか？どこまでお金を使うか、どこまで時間を使うか。迷います。推しが多い時代ですし、情報も商品もどんどん来ますからね。全部追うのはかなり大変です。本当に？限定って言われると弱いし、今買わないと後悔するかもって心がすぐ揺れる。わかります。だからこそ、自分の中で優先順位を決める人が多いです。現場を一番大事にする人もいれば、グッズは少なくして配信だけにする人もいる。私は全部集めるより、後で見返して気持ちが戻るものにお金を使いたいタイプですね。写真集とか、特別な一冊とか。いい選び方だと思います。物の量より満足の残り方で決める方が長く続きやすいです。それに、推し活って言いながら、結局は自分の暮らしとのバランスですよね。家賃よりグッズみたいになったら、さすがに笑えまい。そうですね。楽しいはずのものが、生活を苦しくしたら本末転倒です。この辺は明るい話の中でも、ちゃんと現実感を持っていたいです。ここからは、なぜ人がそこまで推し活に気持ちを入れるのか、その孤高の部分を見ていきましょう。私はやっぱり明日をちょっと楽しみにできることが大きいと思います。新しい動画が出るとか、週末に配信があるとか、それだけで平日が少し優しくなる。予定表に楽しみが一つ入るだけで、人はかなり頑張れますからね。しかも推しって直接は自分を知らない存在なのに不思議と支えてもらってる感じがあるんですよ。そこがちょっと面白いし、ちょっと救われる。一方通行に見えて気持ちのやりとりを感じるんでしょうね。発信を見る、応援する、また元気をもらう。その循環ができる。そうそう。私は疲れて人と話したくない日でも推しの動画なら見られるんです。重くないのにちゃんと気分が上がる。それは大切ですね。人間関係のエネルギーが足りない日でも安心して触れられる楽しみがある。あと、好きって言える場所があるのも大きいです。仕事では我慢してる人でも推しの話になると急に目が明るくなることがあります。ありますね。推し活は感情を出してもいい安全な場所を作ってくれる面もあります。だから単なる流行って言葉だけだとちょっと足りない気がするんです。それと、推し活って一人で楽しめるけど、仲間ができるのも独特ですよね。はい。SNS でつながったり、イベントであったりして、推しを通して関係が生まれることが多いです。でも、そこは楽しいだけじゃなくて、ちょっと気を使う場面もありませんか？熱量の差とか、言い方とか。あります。例えば、同じ人を好きでも、お金の使い方や応援の仕方は違いますからね。正しい推し方を決めすぎると、苦しくなる。それ、すごく思います。
毎回イベントに行く人もいれば、家で静かに見守る人もいるのに、どっちが本物みたいな空気になると疲れる。だから、最近は、ゆるく押すとか、自分のペースで応援するという言い方もよく聞きますね。いい言葉ですよね。私も、その方が長く好きでいられると思う。無理して熱があるより、ちゃんと生活の中で続けたい。推し活は競争ではなく、本来は喜びを育てるものですから。ただ、写真の撮り方とか、言葉の使い方とか、独特のマナーがあって、最初はちょっと緊張するんですよね。そうですね。でも、全部を一気に覚えなくても大丈夫です。見ながら少しずつ慣れていけばいいと思います。ここで楽しい面としんどい面をもう少しはっきり分けて話したいです。いいですね。楽しい面はやはり日常に色がつくことです。服を選ぶ理由ができたり、出かける目的ができたりします。あと、会話のきっかけになりますよね。初対面でも同じ推しですって分かった瞬間に空気がふっと柔らかくなる。その一方で、しんどい面は比較です。誰がどれだけ積んだか、どれだけ現場に行ったか、そういう数字が見えやすい。それはある。好きの気持ちって本来かなり個人的なのに、SNS に出した瞬間、急に比べやすい形になるんですよね。そして比べ始めると、楽しみより義務が強くなることがあります。押さなきゃ、買わなきゃ、反応しなきゃ、みたいになると、もう心が休まらないですもんね。そうです。推し活は本来、自分を元気にするためのものですから、疲れが勝ってきたら立ち止まっていい。その許可はもっと広まっていいと思います。じゃあ、無理なく楽しむにはどんな考え方が大事でしょう？まず、自分の予算と時間を先に決めることですね。欲しいものを見てから考えると気持ちが先に走ってしまいます。わかる。私は最近、今月はここまでって先に決めるようにしています。そうすると、買わない選択をしても自分を責めにくいんです。それはとてもいい方法です。あとは、追えない情報があっても、自分を遅れていると思わないこと。情報が早すぎるから、全部知るのは無理ですよね。知らないものがあっても、好きじゃないわけじゃない。その通りです。深く知ることと無理をすることは別ですからね。あと私は、推しのことで気分が上がる日は思いっきり楽しむけど、疲れた日はあえて見ないようにすることもあります。それくらいの距離感の方がむしろ長続きする。すごく健全ですね。好きだからこそ近づく日と離れる日があっていい。そう。推し活じゃなくて、うかつって言うけど、活動ってもっと自由でいいはずです。ここで日本語学習のために、推し活周りでよく聞く言い方を少し整理しましょうか。いいですね。会話で本当によく出ますもんね。まず、推しは一番応援したい存在。箱推しはメンバー全体やグループ全体を好きなこと。沼るはどんどん夢中になることです。沼る。面白い言い方ですよね。気づいたら深く入ってた。もう戻れない。みたいな感じがよく出てる。それから、尊いはすごく良くて心が動くときに使います。ただ、言葉でうまく説明できないくらい好きという空気も入ります。それ大事。単に立派って意味じゃなくて、見た瞬間に、無理、好き、ありがたい、みたいに気持ちが溢れる感じですよね。そうですね。あとは、現場は実際のイベント会場やその場のこと。
供給は新しい写真や動画や情報が出ることです。こういう言葉がわかると、SNS や友達の会話が急に読みやすくなりますよね。今日は最近若い人の間で広がっている推し活文化について、楽しいところも難しいところもゆっくり話してきました。推し活はただ流行っているからやるものではなくて、自分の好きとどう付き合うかを考えるかなり個人的で優しい時間なのかもしれません。派手に見える部分だけじゃなくて、静かに元気をもらっている人もたくさんいるって、私はそこがすごく好きでした。今日の話が皆さんが日本語で推し活の会話を聞くときの助けになったら嬉しいです。いいなと思ったら、ぜひチャンネル登録と高評価をお願いします。皆さんの推しとの距離感も無理なく楽しく育ててください。それではまた次回も一緒に優しい日常の日本語を楽しみましょう。